この釉薬を上からかける場合、非常に流動的で、ここをハケで塗ったらこういうものが動いてしまうので、非常に原始的なやり方ですけど、私はディスプレイブーツがないので、それとこれはトクシックではないので迷惑になることはないから、これで、辛抱強くやります。はい、これで次釉薬をはけ塗りでも、ドボッとつける場合でも、これでこの模様は動くことはありません。